アイドモスカイチストイックな怠け者テッケテッケです。はい、そして今回も放置少女ですね、動画収録していきたいと思いますが、どうでもいいんですけど、この前の願い返しの動画ですね、私の願い返しの結果が悪いとありがとうございますっていうコメントつくの、あれ何ですか？もう全然意味がわかんない願い返しの結果悪くてブチ切れて帰るからのありがとうの、もう全然意味がわかんないです。ちょっと誰か教えてください。まあでもこのチャンネルの視聴者さんの中には一定数私の帰れがないと生命維持が困難な方がいるので、ちょっとたまに帰れ動画出してきますね。はい、そして今回もやっていきますか。はい、そして毎度おなじみアップギャラリーですね、放置少女に課金するのであればトップクラスに安く 15% 還元で期間限定で課金できるサービスで、その他放置プレイヤーにお得な特典もあるので、こちらのバーコードか概要欄から課金する際はアップギャラリー利用してみてください。はい、でちょっと今回は視聴者さんから悲しいコメントが来てたので、そちらまずシェアさせてください。こちら昨日の戦記軍記の動画ですね、に寄せられたコメント、まあ、いつもねコメントありがとうございます。でこの中で、こちらですね、はい、TS さんのコメント、うっかりレベルアップの材料で消えました、皆さんご注意をと、まあ、これ何のことかというと、おそらく思想のことなんですよね。まあ戦記軍記でゲットできるこちら限定の思想ですね、まあ、今はもうセット効果も入るような、まあ、英語セットといって思想の6箇所ですね、全部揃えると普通のステータスの他にセットステータスのボーナスで HP 吸収プラス 8%みたいなレアの中でも超レアな思想ですね、っていうのが戦記軍記や次回反響なんかからゲットできるんですが、まあ、どうやらこの思想を吸収して消してしまったということで、まあ、マジで悲しいコメントだなと。同時にこれ同じことやる人多そうなので、ちょっと今回はこの思想のテクニックですねについてめちゃくちゃ重要なんで話していきたいと思います。はい、で思想ですね、思想っていうのはこんな感じで6箇所装備できる場所があって、でこれ今この馬長ちゃんにつけてる思想ですね、左上に式と書いてあると思いますが、はい、こちら式言セットというセット効果のある思想ですね。まあ、本来この思想の部位ですね、まあ、大胸筋矯正サポーター、まあ、この思想に関しては最小攻撃力と最大攻撃力が上がって、であと付加ステータスとして攻撃力が 10% 増えるという効果があるんですが、それプラス式言セット6箇所を装備することで HP 上限が 5% 上がるというような効果があるので、ここにも書いてありますが、次回反響だとか、あと戦記軍記なんかからゲットできるこの式言セットみたいなセット効果がある思想に関しては、まあ、なるべく1人の副将ちゃんに全箇所つけてあげて、まあ、そのセット効果を得るっていうのが思想の基本的なテクニックですねになるんですが、まあ、このレアな思想というのは、まあ、最近出てきた思想なんで、結構多くのプレイヤーさんが、はい、こんな感じで、まあ、すでにこの最新の、まあ、これで言うとゲームセットですねの思想ではなくて、まあ、ノーマルの思想ですよね、文字なしの思想をすでに育ててしまっていたっていう人がいると思います。まあ、できればゲームセットにしていきたいんですが、これ例えば変更していってゲームセットですねありますが、取り立てはだいたいレベル1とかっていうような感じで、まあ、セット効果は発動できるんですが、せっかくレベル20のパンツがレベル1からやり直してまたレベル上げになってしまうということで、まあこれでゲームセット自体は揃ったんですがレベルが低いと、まあ、結果弱くなってしまうようなことになってしまって、はい、でそんな時に今回のテクニックですね、ぜひ使っていただきたいんですが、こちらですね、例えばこの大胸筋矯正サポーター、レベルアップって場所ですね、押してもらうとこんな感じの画面になって、ここですね、この色がついてるところを押してこの一番上のやつを選ぶと、はい、こんな感じで自分が持ってるその他の思想が出てくるんですね。はい、でこれを例えばこんな風に選んで吸収ボタンを押すことで、まあ、今レベル1だったゲームの大胸筋矯正ブラが、はい、吸収することでレベル2になるという感じでレベル上げしていくんですが、はい、これ視聴者さんのコメントであったのがこの虹の思想ですねっていうのを誤って吸収してしまって、まあ、こんな感じで吸収すると、例えばこのパンツですねなんかもう吸収するとなくなっちゃうんですね、もう存在しなくなっちゃうんで、せっかくの虹の思想がなくなっちゃったと。はい、なんでこの動画見てる人でまず一つ絶対にやっちゃいけないのが虹の思想ですね、このレベル1のやつ、はい、これを吸収するのは絶対にやめてください、跡形もなく消えます。はい、ただしこちらですね、例えばレベル12の思想ここにあると思いますが、まあ、このデザインですね、黒と白のデザインのこのブラ覚えておいてもらって、これですね吸収してみます。レベル12のブラですね、吸収すると、はい、ゲームのブラがちゃんとレベル12まで一気に進化して、その代わり今レベル12だったブラの方はレベル1になるという感じで、経験値のパスがちゃんとできるんですね、装備消えないで。でこっからさらにこうやって吸収してしまうと消えてしまうので、これだけは絶対にやらないようにしましょう。もしそれをやるとあなたのブラは一生戻ってきません。はい、なんでこのテクニックを利用して、この下ろしたてのパンツですね、例えばなんかのレベルに関してもしっかり今まで育ててきたやつを吸収することで、はい、こちらのデザインを覚えておいてもらいたいんですが、これを吸収してもレベル20にゲームの方がなって、で今のレベル20だったやつがレベル1になって、一応ちゃんと消えずに残っているということですね。はい、これ絶対に自動選別とかやらないようにしてくださいね、これでも消えますからね、レベル1のやつは。はい、という感じで、まあ、今戦記軍記なんかで新しいセット効果のある思想が取れるようになってますが、経験値の引き継ぎですねのテクニック、そして
下手すると大切な思想が跡形もなく消えてしまうリスクがありますので、ちょっと今回ねコメント見て、最近こういう基本的な動画ですね全然上げてなかったなと、まあ結構事故なんかがあったりする部分だと思うので、まあ再度映像にして残しておこうかなと思って今動画収録しました。はい、参考になれば嬉しいです。はい、それと運営さん、できれば、はい、こちらランゼロセカンドシーズンの方ですが、セカンドシーズンですね、式言セットの超過もうこれが取れてなくて、まあこちらあれですね、戦記軍記第1回目の時の限定アイテムですね、第1回目の戦記軍記がもう不意打ちすぎて、しかも難易度が高く、まあ落葉なんかも今と違って協力性ではなく奪い合いというとんでもない難易度の中、この式言の超過ですね、落葉を落とした人のみがゲットできる超過として配布されてて、まあ思想過去のやつも昔のやつですね、なんかもう一回出たやつは二度と基本的にはゲットできないようになってるので、まあおそらくこの式言セットのチョーカーも再度実装されることはないでしょうし、まあ仕方ないかなとは思いますが、まあでも今次回反響なんかだと結構何シーズンかにわたってこの思想ですねっていうのがラインナップとして残ってるのを見るたびに、ちょっとこの式言セットの戦記軍記のやつですね、多分多くのプレイヤーがこれを取り逃して、このせっかくの式言セットを楽しめないプレイヤーさんがねいっぱいいると思うので、運営さんもしよかったらこれ見てたら今からでも戦記軍記ですね選べるようにしてもらえないかなと、過去の思想、まあここのポイント報酬のこの2と4の間の3ぐらいのとこに過去の思想をどれか選べるやつみたいなやつを、まあ4の強化石のとこに置いて選べるようにしてもらっても全然いいと思うんで、置いてもらえるとマジで嬉しいです。まあでもこの 1V に関してはある程度課金してた人は取れたと思うので、まあ運営さん的にそういう差別化って意味があったのかもしれませんけどね、まあそういう方針であればもう全くその意向でいいと思うので、ちょっと切ないですけどね。はい、まあでももしシンプルに戦記軍記の初回の調整ミスでもうちょっとみんなが取れると思ってたのであれば、再度の実装の方をご検討いただけると嬉しいです。はい、まあこれに関しては別にこういう負の歴史も私的にはいつまでもいじれる面白いエピソードの一つなんで、まあどちらに転んでも面白いといえば面白いですが、できれば再実装お願いいたします。はい、として最後までご視聴いただきありがとうございました。チャンネル登録高評価よろしくお願いいたします。あと YouTube メンバーシップもやってますので、定期的によりマニアックな情報を知りたい方はこの動画の概要欄にある YouTube メンバーシップの特別動画の方もぜひ見てみてくださいね。はい、それでは。押す。